こら辺だったら多分置いても大丈夫だよ。うん。100億トライドルはキャラ出なかったからな。心折れるよね。可愛い子ちゃんぐらいくれてもいいじゃないっていうね。うん。さあ。で、今回もティナがね、来てるっていうことで、リベンジぐらいな気持ちですかね。ほんとなんか限定キャラには弱いんだよね。あ、引っかかってんじゃん、これちょっと。まあ、これぐらいなら、どうにかっつうか普通に。あら、職業指定がある。ウォーリアー、アーチャー、クロスセイバー。あ、そっか、トライドルのキャラか。と同じ職業ってことか。やば、回収できねえよ。パーティー変えてくる。超眠い。あれ、パーティーってパーティーからだけ帰れねえな、このゲームって。まさか復刻が来てるとは思わなかった。島イベの。なんだっけ、誰だっけ。やばい、最近のキャラ作ってないな。ウォーリアと、ウォーリア、ちょっとおかしくない？ちょっと抜ければいいかな。ウォーリアと、アーチャーと、クロスセイバーだったよな。ウォーリアと、アーチャー、ウォーリアか。クロスセイバーは別にいいのか。ウォーリアは誰がいいかな。ウォーリアか。ウォーリア。アーチャーは、アーチャーか。バイパー強いよね。ウォーリア、じゃあクロスセイバーか。いや、でもな、キャラちょっと親密度上げをした方がよろしい気がする。別に他は特にいないだろうから。テトラ100になってない説。そうか。って感じだけど。そうだね、入れとこうかな。多分3人以下のパーティーとかってあったからない気がするから、一応キャラ自体はこれでいいでしょう。そうだな、職業指定あるとな、確認しとけばよかった。そうだ、ストーリーはスキップでいきますね。意思回収するのに、読むじゃねえや、回収するんで、あれですけど、基本スキップで。これも、一回やるか。別にそんな長くなさそうだし。これ嫌だな、このプレゼントマークすっごい、フレンドっていうか相手にも見えんですね。嫌だね、なんかいかにももらった感半端な。俺カムイだからまあネタ感満載で。まさか10人選んだ中からまさか綺麗にカムイ出てくるとは思わなかったんだよね。ネタ枠で入れたつもりが、綺麗に弾くとは。で、友達と話してたんですけど、10人星4キャラ選べたら最初に選んだキャラが出るんじゃないか説。
自分もカムイ一番最初に選んだんですよ。で、カムイ出てきて、で、他の、その友達の方も、なんだったかな。誰だったかな。あれだったかな。フランかな。フランか何かを最初に選んで、とにかく最初に選んだキャラ出てきたんですよね。なんで、ちょっと、もしかすると最初に選んだキャラが出てきてくれるんじゃないかっていう説が浮上したっていう話。まあ、あくまで説なんでわかんないですけど、実際にやってる人で最初に選んだキャラだわっていう人が他にもいるのであれば可能性は高いですよね。あくまでその友達と自分の二人だけでの判断なので、いや、本当になんていうんでしょう、実証が少ないんで、なんとも言えないんですけど。どこいたわ。グダグダ感がすごい。オッケーオッケーオッケー。オッケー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 。よしよしよし。最初からパーティーを見とけばよかった。まさか同じところを2回回ることになるとは思わなかった。実際全部職業入れる必要ないから、あれだけどやっぱ気持ち入れておきたい。気持ち。いやー、強いよね。このトライドルのキャラ。ほんと困るわ。うわ、かわいい。かわいい。波打ち際のペロさ。この効果値って何なのわかんないんだけど。もう知らんわ。何これって感じ。中アップとか大アップとかじゃないんだね。これは、めんどいな。でもわかるよ。思い出したよ。これやったね。懐かしいね。すごく懐かしいね。ひとまず OK。これから取れないか。そうだ。はい。大体スイッチ押すと出てくるけどね。この亀の無敵時間やめてほしいんだけど、やっべえ。いやー、声がいいわ。なんか明らかに変態。確かこれ、このフリックショットじゃない、なんか、これ、なんだっけ、敵でも確か移動できるよな。便利やな。敵でも移動できるって。なんか他の人の実況のお知らせが。亀。よしか。バイパーマジいけ。直前にキャラを変えると覚る弾にキャラが出ない。はい。敵の全滅をしていない。いや、もう再挑戦は後でいいや。もう突っ切ってこう。同じところをやるの方が効率悪いからね。うん。どこで見逃したんだ？どっかで倒し忘れが出たな。あんまり記憶がない。ヒュードロドロの子じゃん。ドロシーじゃねえ。化け子みたいなやつ。
あ、マジで浮いてんだ、こいつ。これどっちだったかな。確か俺最初上行った気がするな。あー、でもワープの方。いや、でもな。でも一応言っとく。敵がいたらどうしようって感じするし。うん、そんなことはなかったね。あれこれ逆の離れ島の方はなんか出る。あー、何これ。あー、やっぱ出るよね。そうだよね。出ますよね。出るよね。ああ、やばい。くしゃみが止まらぬ。あ、やばい。効果切れたわ。これ真ん中が正規ルートだったよね。あ、やばい。危ねえな。なんかGoogle 先輩が。あ、早い。久々に使うとちょっと怖い。あれ、ここ敵出ないの？出なそうだな。これで敵見てなかったらやばい。こっち倒さなきゃ出てこないとかじゃないよね。出ないんだね。いや、でもこれ、11連したいって言ってたけど、これ何時間かかかるよね。絶対かかるよ。ほぼほぼゼロから始めてるからね。この、明らかに計画性のなさね。ひどいね。自分で言うのもなんだけど、ひどいわ。いやー、でも復刻して意思回収し直せるっていうのは、キャトラでか。あ、ちょっと待って、大丈夫か。ミッション確認せずに行く癖がひどいな。これでミッションやってないと意思回収遅くなるだけなんだよな。そういや、最近共闘の方もやってないな、全然。意思回収そっちでもできるかもしれない。でも、でもな、重いかな。共闘やりに行くとな、格つきそう。いや、引っかかる、マジで。どこにあんのそのタイマーの。なるほど。マジか。マジか。大丈夫だ。これどういう作り？ちょっと入れねえし。いや、マジで、どういうこと？
ああ、そこかな。こっちか。こっちやな。でもこれ意味ないよな。もう回ったからいいや。なんか動画の設定確認してくださいって言って。設定まあ、ここら辺は弱いね。最近キャラが当たってないとかまだやってなかったからな。何ヶ月かやってないから。もうなんか爆死し始めてからな、心が折れた。割と、トライドルぐらいまでは真面目にってゲーム真面目にっておかしいけど、比較的やってた方だけど、それ以降やってないな。だいたい石回収な、どれくらいで終わるかな？ 250 個だよね、確か。250。でも、だいたいこの島クリアするぐらいには溜まってると思うから、やっぱり2時間とか1時間なのかな、めど、だいたい。これ目的地到達系か。なんか当たったな。なんか若干重い気がする。なんか女神像の、なるほどね。なるほどね。これなんかここはないか。ちょっと待って、これは、あれか。開けなきゃならないやつか。ちょっと待って、早いとやりにくいんだけど。これそういうことルーレ、ちょっと待って、ハンマーやりにくい。嘘でしょ。なるほどね。すごい具だ。今だいたい20分経ってるし、20分で、でもまあ、ペース的にはそういうもんなのかな。いや、なんか知らないキャラしかいねえな。でもなんだかんだ白猫はキャラが可愛いからね。やってて楽しいけど、やっぱ排出されないっていうかガチャ爆死すると心の折れ方がちょっと異常なレベル。なんだかんだ言って周回は多分便利なんだけど、どこをよす。こっちか。
ああ、またね、またクソなやつつっちゃった。ああ、そっか、宝箱を取るのに必要なパターンか。なるほどな。ミッションをコンプしたければそこ絶対、ちょっと引っかかる。こういう細かいとこ行くと引っかかるな。あとこれどこ待って、ドクロ引いたわ。まさかのドクロ引いたわ。ちょっちまと。なんか面白いスキルだね。あ、早いし、引っかかる。やっぱり細かいところがダメだな。広いとこだったら使いやすいっていうかまあ、比較的な。ってか、引っかかると困るよね。やっぱり。ああ、出た。この面白い兄貴だったかな。設定上一応兄貴だったよね。まだストーリーを読んでねえけど。回収する気はなかった。多分これ基本的に変わらないよな、しばらくは。ミッション内容は。一番パーティー系のミッションがだるいんだよな。どういうこと ?3 回クリアでジュエル5個、10回クリアでさらにジュエル5個。はい、そんなのあったっけ？記憶にないな。うわ、視点が気持ち悪い。マジか、お前。一人も倒れで宝箱。ああ、倒さなくていいんだ。宝箱探せばいいのに。あ、でもだから必然的にロック入るからな。やりにくいな、この視点。ちょっとマジか、お前。あ、すっごいやりにくいな、これ。わかりにく。宝箱ないかな、もう。大丈夫かな。多分大丈夫だ。倒せないのかさ。やっぱなんか冒険のヒント変わったな。変わったよね。知らないけど。久々に見た感じ変わった気がする。ああ、ティナ可愛い。でもティナのイメージが露出高いからちょっと露出狂なんじゃないかっていうことを思ってしまう。クリスマスのティナも露出が多かったんだよね。まあ一人、クリスマスキャラ引けなかったけど、ほぼほぼ。レイラかさっきの弓の子が出たぐらい。いやー、本当にね、
最近はガチャ運がひどくて。まあそんなに石も集めてないっていうのも事実だけど。でもティナはあれかな、人気で言えばシャルの次ぐらいっていうか、シャルに次いでの人気すごいかな。シャルも結構人気すごかったからな。ちょっと待って、これ変なの引くじゃん、やっぱり。ドクロ多くない？はいよ。ああ、これ奥から。なるほどね。逆にワープってことどこ？あ、ミミックおるし。押したよな。下か、こっちか。ちょっと早い。こっちで宝箱だったかな、これって。なんだっけ、宝箱だな。いや、フラン可愛いな。ちょっと、マジか。時間の無駄。これ最初の時確かこの真ん中のやつ無視していって、ミッション全部飛んないで終わったっていう記憶しかない。マジかよ。ああ、やばい。若干風邪気味かもしれない。大丈夫だね。ミッションは大丈夫だ。今だいたい50個あればいいぐらいなのかな、これだけ回ればだいたい。どれくらい回ったかな。まあそんなもんだろう。今の感じを多分だいたい、5回ぐらい気持ちいいかな。だいたい、30分。あれ ?2 時間半じゃね？まあいいや。まあ。気長にやるしかないな。でもまあ島もだいたい2時間から2時間半なのから。確かこれカーレースがあるよな。でもこれスペシャルの方だったかな、カーレースって。ストーリーは無視していくならやらなくてもいいのか。ストーリーだけでいけば。いやー、でも石は欲しいな。でもあれむずいんだよな、操作。もうちょっと簡単にしてほしかった説は。また視点がちょっとやだ。多分宝箱あるな。こっちにはないんだね。なんか視点がすごいな。宝箱。大丈夫かな。ディラハンじゃん。いや、すごい作業感が溢れるね。
こまで特に難しさもないと話すことがなくなってくるよね。本当に。そう。順序的にどこなんだろう。わかんないけど、あえてここ。いや、絶対違う。13の1とか絶対違うじゃん。あ、14、絶対違うな。こっちだな。ファルファラ確か水木奈々だよね、声優。欲しいわ。欲しかったわ。終わった。ちょっと一回リタしようかな。ちょっとリタする。3人以下って書いてあった。明らかにこっち4人だ。ここで変わるかミッションって感じだね。状態異常になるなとか、トラップに当たるなの次ぐらいにうざいよね。宝箱は、宝箱やだな。結構見落とす。ちょっとリタ。クリアしてもあんま意味ない。いや、まあ意味あるけど。適当にキャラ抜けばいいだけだし。まあキャラ3人か、3人。3人で、でも白猫はなんだかんだ言って、まあ、どういう数え方でやってるかは知らないけど、1億は超えてるからね。まあ、知名度っていうか、そういう意味でやってる人も多いんじゃないかなって思うけど、3人だからいいんだよな。以下だもんね。そうじゃない。そうだね。ここら辺は3人以下のパーティーでクリア。何かな。そうそう。武器か何かのスキル。武器だったかな。アクセサリー。武器か。なんか、ゴールドっていうか、金じゃねえ、現金じゃないけど、ゲーム内のコインみたいなのを使って、スキル変える機能が確か出てた気がするけど、それ確か全部使ったから、ほぼほぼないんだ。今100万ぐらいしかなかった。集める気にもならないからな。ウッホじゃん。ウッホだっけこれ。マジで引っかかる、こういうの。困るわ。ターゲット距離延長入ってるからな。遠い敵も割とタゲしちゃうから、変に引っかかる。ちょっと、ウッホなんでそこにいんの。イスすごい嫌だ。なるほど。ハイリスクってそういうことか、おい。いえ。ハイリスク、なるほどね。これ、1回で、なるほどね。これはめんどくさい方を選んだな。これ終わってるね。終わってるね、なかなか。まあいいや、もういいや。これは後回しでいいや。もう動画外じゃないけど、各自でやっとくわって感じだな。そういうやつか。なるほどね。なるほどね。これはうざいやつだわ。なんかやったことある気がするわ。これめっちゃ俺リタじゃねえや。やり直し食らった気がする。
プダメなやつだったかな。なんだっけこれ。ここだな。ああ、移動距離長いから、これはこれでやりにくいな。マジか。マジかよ。ここか。あそこの道が開いてないのはなんだろう。まあいいや。もう宝箱逃した感が半端じゃないけど、まあ、しょうがない。ああ、武者だ、やばい。武者はやだ。あ、オッケー。うん、死んでくれてありがとう。もう武者はもう掴まれるから大っ嫌いなんだよな。技使った後。あ、宝箱いらんやん。まあ、ミッション確認しないと、ああなるっていう。いやー、そうか。よかった。宝箱じゃ無視でいいのか。うん、だったらまあ、まだ気楽だな。宝箱探すのがめんどくさいからな。63。うん。まあ、そろそろ100、100か、だいたい。確かにもともと23だったね。23。うん。80、ちょっと、うん。4、あと4つぐらいクエストで100か。最近爆死しかしてないからな。まあ、最悪あれだよね。飽きても、あれだ。どうせ YouTube に上がるから、最後の方だけガチャだけ見る気あれば、見れるはずだから、うん。時間がとか用事あるわって言っても多分大丈夫。あげるはず。あれこれ武者出ないか出ないよな。大丈夫だよな。出ないよ。そうだね。これ違うもんね。金庫破り。まあ、なんとなくなるんじゃないなるようになるっしょ。なんかすごい VIP って書いてある。ああ、多分それのことやな。なんかロック刺さってる。なんでもないよな。大丈夫だよな。うん。ちょっとよくわからないな。普通に行こう。ああ、カメレオンか。あ、扉。ちょいちょいちっちゃいオブジェで引っかかる。ああ、あっちが VIP のルートなのかな。まあ、100、150レベルぐらいまでならどうにかなると思うから。まあ。まだ75か。ボスに行くぐらいでやっと150、200なのかな。あ、ちょっと電話来たんですいません。一回消します。はい。
すいません。兄さん、なかなかハイテンションだな。割と起きてすぐゲームやってる俺からするとそんなハイにはなれん。おしゃる新規解放してる。気づかなかった。シャル、でもさ、これ初期だよな、ケンシャルって。5000万か何かの時の。5000万だっけか。5000、うん。5000か。2000か3000が確か雫とか、雫だっけか酔っ払ってる人。確かその辺だもんね。早いのはな、周回楽かなって思うけど、こういう小物が多いと引っかかってうざいの人、なんか重くない？重い気がする。魔法のステッキをこれ反射させ、違うか。どうだ、そうだ、色だよね、これ。反射すると色変わりやすいだよね。そうだ。いやー、マジか、こういうのは得意じゃないんだけどな。これで取れるのかな？取れるんだな。なるほどな。これすっごいめんどいやつじゃん。なんかロックしてるな。青って何回目？結構青ってあと。マジか。だよね、赤じゃダメだから。いや、マジで言ってる。結構殺しに来てるよ。あれ2回目じゃん。直じゃん。これむずいな。ちょっとむずいわ。なんかスパイダーが入ってる。マジか。なんか開いてる。いつの間に。でも宝箱取ったから別にいいんだよな。スパイダー倒せば。なんてめんどくさいもの。青か。うん。緑は3回目かな。ダメじゃん。こういうの得意じゃなすぎて笑えるんだけど。これ適当に投げてればそのうち。開いたぞ。これどこがどうなってるんだ？いや、開いてないぞ。緑開いてない。これもしかしてずっとまっすぐやり続けたら、まっすぐならないな。どの向きに向かっていってんの？やべえ、下手くそ。これはひどい。これ若干こっちより意味ねえわ。ここ壁ねえんだ、もしかして裏。来たんじゃね？帰ってこねえし。なんかすごい変なとこで跳ね返ってる。これどう打てばいいんだ？いや、青だし。普通に青跳ね返ってきた。こっち跳ね返るとこあるけど。やば、これはすごい。これ難しい。これ前どうやってクリアしたんだろう。謎だな。これは謎だ。ちょっとさすがにこれは頭を使うのは困るな。これ、マジで雑投げしてやってたのかな？そのレベルじゃね。雑投げで当たったらすごいよな。逆にこれ一発で決める人いたら頭いい。ちょっとこれどっから出るん、こっから出れるのか。ちょっとやば。ちょっと SP が切れ気味。
やばいなぁ。このステッキ、魔法のステッキ使いなさい系はやだな。なんかすごい狙撃食らった気がする。マグマ人的なやつか。デュラファンだな、これは。よいしょ。いや、これは結構時間使っちゃったな難しいわ、あれ。だいたい46分ですよ。46分経ってるから、かかるな今回、正月って誰だっけ？ルーシーかな？ティナじゃねえよ、確かに。ルーシーだよな。ルーシーだよな。ルーシーもダウンロードかなんかだったかな。なんかもう一人消しに出すやつ確かいたよな、男で。あいつ、水属性の双剣の人だよね。名前は出てこないな。7000万とかがその辺だったかな。どうだったかな。確かルーシェは、化身の時は、でも今でも化身出るけど、防御が硬いイメージある。なるほど。良さそう。でも青のまま一回。なんかすごいめんどくさいのが見えた。ちょっなんだろう。見えないね。そういうステージだからしょうがないけど、あれだよね。ライブとかやるときにおいてすんごい迷惑なやつ。何やってるかわかんなくなるよ。もう最近のキャラってスキルのなんか付与効果っていうか、バフ的なのがすごく多くてよくわかんなくなるんですよね。もうなんか、能力の説明が長すぎるときあるんで、読むのすらだるいときあるんですよね。なんか盛りだくさんになってる。どこら辺からだろう。どの辺だろう。でも割と、ここ1年ぐらいじゃないかな。でも1年も経たないのかな。そこそこ能力が、最近やっぱインフレは徐々にあるよね。白猫はだいたい新キャラ出たりとか、限定キャラ系出ると、インフレが出ますけど、インフレ、そうだな。どの辺からなんだろうな。春だったかな。防衛か。
なんかすごいボコボコにされてんじゃん、ちょっと。なんか、ダメ。防衛とか向かないかな。待って、これ宝箱取れるとこあるんじゃね？大丈夫か？ちょっと周り見てこよう。ちょっと扉頑張って。あるな。あるな。あるな。いや、割とよく耐えてるな。これ壊されたらシャレになん。四つ角かな、ひとまず。これは。もういいや、リアルのが四つ角だったら走るだけでいいし。良さげ。いや、ちょっとやめろって、狙撃とか。当たらない狙撃するってなかなかあれだね。30秒、大丈夫そうだな。おう、結構食らうな。もう敵狩り尽くしたら終わりでよくない？残りの10秒ぐらいいらな。そうだ。ルーシェといえばなんだっけな。6月のジューンブライドかなんかの時期で、花嫁の確か出てたよね。あれも取れなかったんだよ。だからルーシェ持ってないもんな。ティナも持ってないけど。限定キャラって出ないっていうか、絞られてる感がすごいよね。大体限定キャラ狙いに行くと、フォースターキャラとか、バーガーみたいなやつね、出てくる。もうそろそろ1時間経つ。えーっと、まあ、気持ち3分の1ぐらいは経ったよって思っとけばいいのかな。なんだろう。いやもうファルファラってすごいよな、なんか、演出が。周りはこれで良さそうだな。最近はなんかな、マグマジも増えたもんな。種類が。さっきの下のところが若干気になるな。こっちかな、どっかから入る感じ。マグマ人っていうか、雷って属性が増えたって言えばいいのかな。こっちが多分さっきの、これだけのためのルートね。で、ボスだ。そう。フリーズマジンとかちょっとよくわからないやつらね。マジ属性攻撃吸収するとかもう、なんだっけ、チャグマの月見が出て感電強えと思ってた矢先に吸収されて萎えるやつだよね。あの子感電、確か、多分出た時は結構属性ダメージで言えば
多分上位キャラだったと思うんだけど、今はどうなんだろうね。わかんないけど。7万ぐらいは少なくとも出せるからね。条件さえ揃えば。まあネットで見た限りだと11万とか出してる人もいたみたいだけど。うん。まあ、それなりに属性ダメージが出てたのは事実だから。強かったけど、今は使ってないな。すっごい気が遠くなるな、この石集めは。もうキャラが古いもんな。最近のキャラが当たんないし、まず当たっても作ってないんだよな。あんまり使いたいキャラじゃないから。強いんだろうけど、最近のキャラの方が。まあ、親密度上げも、なんだっけ、書っていうか、アイテム出たから、比較的、今は楽だけど、それでもやっぱやる気が起きないっていう。あ、これは横画面のあれだな。そうだな。これすごい違和感あったんだよな。絶対さっき見逃してるし。わ、すげえ。相変わらずあのスキル面白いよね。ハンマーじゃねえじゃんって。いやー、いかついね。つうか、瓶の比率と体同じってどういう。いやー、気が遠いぜ、これは。まあ、目安11時ぐらいなのかな。長くなっても多分11時ぐらいなんじゃねえかな。今多分だいたい100個だよね。うん。きつ。あら、この辺なんかクエスト少な。うん、大丈夫そうだね。ミッションは問題ないから、まず普通に敵な殴っていけば。まあ最悪、最近ほぼほぼやってなかったから、石回収はできるはずだし、なんか、見た感じ、あれだよね、ルーン集めもリセットされてるっぽいから、そっちやってれば楽かな。あれならそれなりに周回っつうか、速度は速いはずだから。待って、荷物これ運ばなきゃならんのか。かかるな。引っかかるし、これは。サボテン。閉まる音がしたという。はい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 。持ってこいってやつだね。壺か。こいつらか。なるほどね。うん。まあ多分これで安全だろう。比較的早いんだよな、こういう運ぶのは便利。まあ運搬なら任せとけって感じね。
これ大丈夫か？大丈夫じゃねえよな。そうだよな。まあ、こんなもんでしょうね。あ、待って、バフかかってないじゃん。無駄に消費しただけだわ。あー、もう引っかかるなー。てか、遅っ、お前。もうドラゴン、あ、死んでんじゃん、もうドラゴン。この倒れる時間長いよな、お前。あ、1時間経ったね。ひとまず、島が終わるまではだいたいぶっ通しでやって、そっから一回プレゼントで全部石回収した後に、石が足りるか足りないか次第だな。足りれば回すし、足りなかったらまた別のところで回収した後に、11連になると思われる。スペシャルって多分めんどくさいやつだよね、基本的に。そうだよね。スペシャルってめんどくさいから、基本飛ばしでやろう。時間かかるし。よいしょ。あ、音でかっ。ちょっと音でかいよ。かな。あー、床を。あ、そっち。あ、ちょっと待って、これ戻されるやつだわ。なんか炎上ダメージで死んでったけど、これ助っ人死なずにとかないよな。宝箱はなさげ。てかこれ宝箱あったっけ？ミッションに。お、やっと100レベ来たね。若干楽しくなりそうな。あ、そうでもないな。うん、やっぱり作業感はまだまだ否めないね。うん。150とか200が来れば、いくらか。まあ、時間かかるだけだから、ちょっとね、そういう点では良くないよね。まあ、楽しくないよね。弱いと。逆に最近のなんだろうね、今どれくらい出てるんだろう。4人共闘とか難易度わかんないけど、12とか、13かな、それくらい出てんのかな。その辺になると逆に難しすぎてちょっと笑えてくる。まあ必須キャラとまでは言わないけど、それなりに最近のキャラだったり、新規解放、人気解放わかんないけど、読み方知らんけど、なんか、友達でもいろいろいるんだよね。人気っていう人もいるし、新規っていう人もいるし、いろんな人がいろんな読み方されるとちょっと
わかんないですけど、自分は新規の方が言いやすいんで、新規って言いますけど。そういうやつか。そういうやつね。はい。なるほどね。了解した。回りながらちょいちょい押さなきゃならんやつ。おっと、マジか。まさかの死んじゃったやつ。これスピード遅いから嫌なんだよな。ハンマーとか使いにくくない？なんで入れたんだろう。まあいいや。かかるな、これは。このやり好き強いな。マジでこういうのをスピード求めちゃう。しかも燃費悪いんだよな。食らってるし、多分普通に。そっちか、タゲそっちか。やべ、やり好き。いや、ちょっとやり好き怖い。そっちからか。待って、こっち正規ルートパターンか。なるほどね。いやー、足遅いな。いや、まあ、ウッチー好きだからぐらいしか言えないよね。ちょっと届いてないし、敵出てくるし、マジかよ。これ、間に合う気しないわ。はい。ちょっと、危な。さっき絶対フェンスじゃねえ、あれだよ、扉に挟まれたっつうか。ダメでしょ。マジか。弱じゃねえ。俺がハンマー使うの下手くそなんだ。最初からバイパー使ってればよかったかもしれないって思うな。あれもしかして敵湧いてない？出てなかったのか、敵。マジでつかみじゃん。よくない。バイパーは8メートルだっけ？距離開ければ強いからね。めっちゃやり好きに瞬殺された。やり好き攻撃力強くね？でも、リアルな防御力ないのかな？知ってた。そう、知ってた。やられた時点でもうって感じだよね。いつもだったら多分割とリタしてるけど、もう、リタはしない。基本的に。したな、でも最初。まあいいや。しない宣言でした以前にもう一回してるわ。次はこれかなってかも。島少なくね？これ絶対150個とかで止まるやつじゃない？攻撃受けた回数を10回以下でクリア。なるほど。助っ人がないんだ。車に乗るの？絶対めんどくさいわ。
嫌な予感しかしてない。あ、俺も、押す4日前か、もしかして。やばいな。まあ、今日明日で、出すか。うん、出そう。あれでね、押す動画楽しみにしてる人いたら、マジで、何しろ猫やってんじゃボケっていう話。前フリックで出して、横フリックで読んでなかった。いやー、よく、ちょっとこれむずくないか？なんだこの明らかに画面酔い注意なレベルは。気持ち悪い。俺見てるだけで俺が酔いそう。なんでこんなぬるぬるにしたの？マジで。どうかして、これ逆走してない？これダメだと思うんだけど。これ難しくないか？痛い。画面酔いする、これは。これ動画にしちゃいけないやつ。俺ですら気持ち悪いもの。やってる人気持ち悪かったら、これ見る人絶対気持ち悪いでしょ。いや、これどうやって操作すんの？痛いわ。攻撃食らう回数を10回、なんだって？ひどい、これは。気持ち悪い。すっごいグワグワする。逆にこういうやつを、ミニゲーム的なやつを極めた人ってでもいそうだよな。まあ、やらない、さすがに。そうだ。ミリアサアリーナやってねえな、2日やってねえもん。諦め。ミリアサはもう諦めでいいな。そうだ。自分の動画を見返して思い出したか。そろそろあれか、黄金のマシーンが出てくるよね。HP 高っ。1000超えるんだ。今の時代は。そう。そう、動画といえば、なんだっけ。基本的に再生回数自分あれなんですよ。一桁か言っても10回とかなんですけど、一回パズドラのゴッドフェイス単発で一回だけ弾いた動画上げたら、あっさりなんか90回とか言って結構心折れたっていう話。まあそれだけ。パズドラすげえなって思いましたね。まさかのパズドラのゴッドフェイス一回弾くだけでそんな再生回数伸びるのかっていう。まあ、自分も結構視聴者側からすれば結構パズドラやってた時は見てたんで結構しか言ってない。何これっていう。ドクロくらいいた。そうか、これ宝箱出すのか。ちょっと、すごい、下手くそだろ、お前。同じことしかしてないじゃん。ちょっとゴミだわ。なんだろうね。リズムゲー、音ゲーやってるはずなのにリズム感ないのかな。あれこれだけここ。あった。よし。マジで死なない？ちょっとそれ良くない。さすがにやっぱ遅いな。なんか出るでしょ。このただなんか、一回死んだけど俺性的なことをしてるだけの動画ってめっちゃつまんなくね。
もうちょっと面白みのあると言っても、まあ、なんだろうね。メインガチャなようなもんなのかな。メインガチャなのに、こんなクエストやってる時間クソ長いっていう。クソ動画じゃん。だってガチャってもう1分もしないでしょ、だって。それに対して2時間とかクエスト。もうあれだよね。ガチャだけ見たい人は最後までスキップしてくださいぐらいの勢いある。ああ、もうね、今年のガチャはもう最悪だったよね。デレステもだけど、モンストも、もう爆死したからね。うん。パンドラ欲しかったな。てか、喉の調子がマジで悪い。ボスはそろそろインセイン。でもまだハードかな。インセインまだ厳しいもんな。まあ、そこらへんだな。待って、読んでなかった。まあ、なんとなくわかる。残り時間があるっていうことは、頑張って到達したまえよ、みたいな。これはどういうルートがこれに乗って頑張りたまえよ、みたいな。待って、数段くらったけど、これはいいのかい？これは正しいのかい？絶対違うよね。これ絶対道違うよね。もうスピードガン食らったけどね。でもリアムもともっとバフあるからどうにかなるか。いやでもコントロール効かなくなるな、これは。これはひどいな。土偶じゃん。ちょっと待って、土偶やだわ。土偶マジ嫌い。ちょっと、早くしね。ちょっとマジ土偶しよう、早く。なんかある？さっき取ったの？まだいるのドム？ちょっとひどくない？それは。これ絶対俺前死んだと思うんだけど。死んだような記憶あるわ。土偶種強えもん。マジできめえ。いや、耐えられるんだ。もういいわ。でも割とちゃんと動いてるな。大丈夫だな。なんか色おかしくね？色は大丈夫か。色は大丈夫かこれ。大丈夫だよな。うん。まあ、でも大丈夫そう。音も入ってるな。大丈夫だ。これ絶対足りなくね？割と無言タイムが始まりそうな勢いを感じて。てか、ロード長っ。エレメント。これもしかしてあれか？お石につけるやつだな。
スイッチをしてから湧くパターンの、よし、よしよしよし。引っかかる。もうこうなったらやけくそじゃね。もう、何倒すしかない。いやー、ティナ強いなー。相変わらず強いなー。ちょっと待って、同時に引っかかれてどういうこと？プロだな。最悪じゃん。マリオネットってさ、デラハンは別に雑魚だからいいとしてさ、お前よ。お前どうにかしろ。こいつレベル高くなるとマジで死なねえしな。ただでさえ必殺打つと逃げるしな。これもしかして音声が、あれだ。重複してるじゃねえや。あれだわ。反響してやがる。ロードが長い。ロードが長いぞ。追い詰められたドン。もう一回遊べるドンみたいな。てかもう話すことなくなってからの何言ってるかわかんねえ自分でもたまに。うん。てか話すことなくなってからの何言ってるかわかんない自分でしかない。雑魚が120レベルになってるなぁ。いいぐらいじゃね。なんかすんげえステージこれ入り組んでるやつだな。宝箱があんなところに。星だな。なんでちょっとそっちに反応するのやめてほしいんだけど。こいつ S1 回復か。吸収的なやつか。そうか。もう忘れてるな、自分。ティナ死んでる。ちょっと、いつ死んだ？マンティコアじゃん。マンティコアじゃねえっすか。俺は白マンティ大嫌いだぜ。白マンティ倒せるキャラがいないんだよ。いたわ。クマじゃん。どこに行くかなと思ったらいたわ。
なんで止まんねえのっていう、たまにある。敵見落としてると。うん。これ絶対足りないわ。何かあった、確か島クエまだ2個ぐらいあったからそっちやろうかな。うん。でも初見だからな、そっちもうな。攻略が多分、今回のトライドルに比べるとかかる。来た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 、メカ。こいつ、マジ。このグレートファザーコステロだ、コステロ合ってるかな、ちゃんと読めてたか。マジ面白い。自分の声入れるとかマジいいセンスしてるわ。こんにちは。これ明らかに俺の声反響してる。待って、パソコンの方で自分の流し確認してたら、絶対これスピーカーからの音入ってるよね。ひとまず回収しよう。155ってことは、170ぐらいか。石が。170ぐらいだから、あと、70個ぐらいだね。うん。70個だと5、15、ちゃんとミッションクリアしながら、クエストフルでいくとだいたい15個は必要。かな。結構あるな。うん。あ、でも予備っつうか、属性つうか、なんだっけ。やばい。名前が出てこない。ルーンだ、ルーン。ルーン回収のやつがリセットされてれば、そっちを5色回れば、3、5、15。うん。確か、3つぐらい確か難易度あった気がする。あ、待って、ゴージャスホテル被ってるから、これ5個か10個かどっちだ。まあでも大体数は変わんねえからな。ギルドルーンあったわ。邪魔だな、お前。計算クルーは、86個ですね。はい。186個。なんで、何やろうかな。でもあと1日なんだ、こっち。島の方があと11日とかってなっているから、こっちやろうか。そうだね。じゃあ、もう、まったり行こう。初級、でも、難易度5個ぐらいあるかな。もしかして曜日だけであっさり、サクッと終わらせちゃうスタイルで。正月ですか？ルーシェです。とにかく、でも、まず、爆死しないことがまず第一優先。で、狙うとしたら、ルーシェですね。かわいい。7000万かなんかの、ルーシェあったじゃないですか、最初の
一番最初に出た時の。それと、あと、6月のジューンブライドかなんかで、嫁ルーシーあったじゃないですか。あれもどっちも外してるんで、欲しいんですよ。限定キャラ引くの弱いんですよね。うん。あ、そうだ。サブにエクルとプレミアム入ってんじゃん。いや、そっち使えばよかった。レイブンよりそっちの方が、でもな、レイブン移動しながらレーザーだからな。でもルーシェの竜巻に任せ、ルーシェじゃねえや。ルーシェってなんでルーシェ出てきた？エクレの竜巻でも十分か。でも速度がな。でも、エクレの方が速そうだ。そうか、エクレの方が絶対速いな。ちょっと木の幹に引っかかった。あれに、レイブン移動速度はある方だな。思ったより、移動速度は若干、普通よりは速いんじゃないか、もしかして。引っかかった。ちょっと、ダメだよ、引っかかっちゃう。効率的に。なんで打った？もったいな。フリックしようとした結末がこれ。でもな、レイブン倒した時の回復があるからな。なんだかんだ言ってうまく使えば早いはずなんだよ。ちょっと待って、パソコンの画面の方を見てた。次は、レイブンじゃないパターンでいこうかな。でもな、確かあれだよな。追尾のなんだっけ、高速で直線に吹っ飛んでいくのと、竜巻を起こすのの2種類だから、引っかかりそうなんだよな。S1 はまず引っかかりそう。どっちが S1 だっけ？リジェネかける方が多分 S1 だよね。竜巻が S2 だと思うんだけど。そうだよね、これ敵いないと意味ないよね。でもこれスキル打つまでの時間がな。ちょっと毒だ。通れば死んでくのか。
そうか。そっか、通りますよーって倒せるのか。でも、あ、でも、でも、これは、これは、これはすごい便利。一回周りに風を起こしてしまえば、ちょっとこれ宝箱忘れるとこだった。倒せてなくない？スピード落ちたし。ちょっと。でもレイブンといい勝負してんだ。ちょっとそっち戻るの困るな、これは。でもな、周りに何か待とうだったらリアムでもよくね？マジ、このキャラ誰だよ。知らねえわ。リアムでもよくねっていう結論。だって移動速度も圧倒的に速いっしょ。まあ、引っかかりそうだけど、速すぎて。誰だっけあと速いの。そうそう、マールだ、マール。チャグマのマールが、バスケットボールじゃねえ、バスケット衣装の。あの子速いよね。気持ち悪い、ちょっと、スピード速すぎて。引っかかる。ダメじゃん。ドクったー。でも速い、これは。間違いないぞ。間違いなく、こっちの方が速い。あれ、何個だっけ待って、75個ぐらい集めれば、確かに、180だから70、70かな。70だから大体、一つの属性で、大体25だ、25だよね、確かに。確かクエスト5個だもんね。5個だから25、70、まあ3色ぐらいコンプすれば。あと2色かな、大体。毒ったな、これは。さては毒ったな、リアム。
最初のジグザグが特にむずいな。これ、スキル打たない方が早いんじゃないか、もしかして。変に。一回加速かけたらもう。あれ30個がもしかして、30個もしかして。プレゼント今25個だから30個か。あ、でもどのみち3色、2色ちょっとだな。3色目入るから、まあ。70取った時点で1回ガチャ引いて締めよう。うん。さすがにね、時間が時間だし、何時間やってるんだ ?1 時間42分。もう2時間だね、大体。そうだね。通常攻撃で殴ってる方が楽だね。やばい。マジでネタ尽きた。まあいいや。よくねえな、ネタ尽きんのは。これ2人いると楽なやつね。上に行く人ともう横をひたすら制圧する人で。あれこれ大丈夫だよね。たまに、この最初のジャンプでなんか敵が湧かない時あるんだよね。攻撃一発とき、ぴょんって若干跳ねるときに、なぜか早すぎるせいか判定で敵湧かないっていう。たまにある。これ敵湧かないのこの道って湧くよね。だよね。ほら、こんな感じで湧かない時あるんですよ。あとはフリックって回避行動で結構移動する時が俺は多いんで。サムネか。サムネ。
うん、基本的にもうほぼほぼノー編集で全部動画上げてる俺からするとサムネか。なんか適当に、カムイのスクショでもカムイのスクショでも上げておこうか。ガチャの感じしないな。まあでも、うん。結構カムイは、でもバーガーの方が、でもバーガー、どっちもインパクト強いな。うん。引っかかった。ちょっとごめんなさい。引っかかりました。すいませんね。マジで許して。オッケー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 。早いよ早いよ。いいよいいよ。スムーズだ。あと何個だ ?30 個ぐらいかな。あと30、多分そんぐらい。うん、30個ぐらい。でも30もいらないのか。65個あればいけるな。65だから、あと25だから。クエスト5個だね、ちょうど。5個。いや、それにしても久々にこんな思いっきり石回収してる。この松明つうかあれ邪魔だな。やばい。ガチな無言タイムになりそう。やばい。行きすぎる。これは、あれだな。さっきなんか馬ですか？気品っていう、気品。馬さっき、あの女の子馬なの？もしかして。明らかに馬声したんだけど、大丈夫かな？
やばいな。曜日のさらに作業感が半端ない。なんかほんとちょうどではないかな。結構いいぐらいだけど、なんかほんと2時間くっきりぐらいになりそうだね。マジかよ。マジかよ。マジかよ、拳のティナとか、ティナとかマジ露出多い。ティナは本当に露出多いと思うんですよ。本当に、本当に。非常に眼福ですね。こういうことって言っていいんだっけ？まあいいや。うん。さっきから同じ行動してるな。若干行き過ぎてる、さっきから。やっぱここ最初、攻撃で移動しようとすると、宝箱に反応してるな。出てきたジャイアンみたいな。ジャイアンじゃねえな。なんだろう。でもなんか昔の漫画に出てきそうな顔してる。一回クリアすれば、クリアは余裕なんで、あと2分ちょっとぐらいでガチャじゃないですかね。2分もかかってるかな一周。気持ち1分ぐらいで。いやー、長いな、周回。待って、やばい、やっぱ反応してんじゃん。なんで通常攻撃連打してんの？学習能力ねえな、俺。さっき自分で言ってたよね。反応するって言っときながら同じことするとか、もうなかなかプロだな。センスあるね。純粋にアホなんだよ。いや、もう見飽きるほどにこのリアムを見続けてるけど、結構バッサバサなぎ倒してる時の気持ちいいって思うのは結構ありますよね。爽快感が。これだけスピーディーだと。でもやっぱ回数重ねた時のすごい作業芸感は半端じゃないですけどね。やっぱ石集めってなってくると。あれ、水って若干距離あるっつうか、ルートだるくなかったっけ？
なんか変な位置に向かって。もう石引っかかるし。そう、このジグザグがもうね、許せない。変なとこ押してる。お前邪魔だな。自分のアイコン。こっち宝箱だったかな。そうだな。はい。多分これで溜まりましたね。250個。いや、多分見てる限りですけど、わかんないですけど、多分、一人か二人かな。結構長い間、お付き合ってくれた人もすいません。なんか、うん。相当暇だったんでね、こういうことをしましたけど、なかなかこういう時期じゃないとできないですからね。はい。今年の私はガチャ運ひどいんでね、せめて白猫ぐらいは、いい引きしたいよねって感じ。まず金が何体出るかか。そうだよね。はい。ガチャ画面、はよ。なんかきっちり2時間で閉まりそうな。どれだこれか正月。そうだね。正月は、これだね。はい。てなわけで、10連、11連か。やっていきたいと思います。なんか結構可愛い子。そうそう、そう、名前を思い出した。アシュレイか。アシュレイも今回いるんだ。はい。ダウンロードがすごく短い気がする。銀、すごいな、銀。1、はい、1、2、3、4、5。5だと少なくないか。いや、でも平均なのか、半分。半分はどうなんだ実質半分ってどうなんだでしょうね。超頑張って、4か、残り4か。すごいな。あと3つもしかして、あと2つこれは、本当に今年の俺のガチャ運ひどいっていう。1月1日から2つのゲームの10連でも爆死してるからね。これはひどい。終わった。今年、俺はガチャ運がひどいことが分かった。あんまりガチャを引かないでいこう。はい。というわけで、はい。この集会に付き合ってもらって、なおかつ爆死っていうすごいですね、これ。もなんか笑うしかないですよね。はい。というわけで、ちょうどだいたい2時間。はい。付き合ってくれた人と、はい。一方ありがとうございます。一方って何？はい。それじゃあ、お疲れ様でした。